ハロー、どうもこんにちは。どうもカルビスです。それで見てください。俺の方です。はい。上だとか。はい。この車の数すごい人。まあ、はい、僕はね、これから。ゴールデンウィークなんでね、この時点でね、まあいろいろありますが、ぜひともね、この映像の皆さんにも伝えたい伝えたいと思いましてですね、いやー、強いです。実の風が強いです。この方向から風が吹きます。どうせ進まないね、そう。何言ってんの俺。そろそろ喋ることがない。尺がない。さあもう次だ。動画はもう終わりだ。